地獄のレシピ解禁なのだ。カベッチ、豚バラ肉が最強だと思ってたけど、豚丼より牛丼の方が格上と感じるのだ。まあ好みによるけど質の違いかもな。豚の脂の方が融点が低いから脂っぽい感じになるんだ。それをご飯が吸収するから重く感じる。そこが好みの分岐点かもな。なるほどなのだ。お米が油を吸わなくすればいいみたいなのだ。チャーハンの豚丼頭のせを考えたのだ。お前それ本気で言ってるのか。これはもう地獄のレシピなのだ。味付けなしで卵チャーハンを作ってそこにつゆだく豚丼を乗せるのだ。まあ卵と油でコーティングされてるから豚丼の出汁は吸わないな。絶対うまうまなのだ。強烈なカロリーだから特別な日だけにしとけよ。地獄のレシピで世界を震撼させるのだ。けど、病院の待合室しか思いつかないのだ。